小原豊明は、日本の政治家、元官僚、元二子市長、岩手県美の平市出身。1963年北海道、大学農学部卒。1963年厚生省に入省。同省国立公園ブレンジャーを経て、1978年、環境調節率の三角に加わり、同庁大気保全局に入局。 1988年同調同局課長、1991年同調同局国立公園課長を務めた後退職。1992年に子市長選に出馬し、当時の現職市長、国分野総との一騎打ちによる選挙戦を制止初当選を果たす。以来、2006年1月1日に、上房次長との新設合併により、 新たな二子氏が誕生するまでの間に4期連続で当選し、合併直後の2006年1月29日の市長選でも対立候補の元県議であった工藤敦氏を破って当選し新氏の初代市長となり、2010年1月に当時の副市長、小ボ内俊幸に市長を譲り、優退するまで旧二子氏時代も含め、慶語期約18年にわたり市長を務めた。環境庁時代には、 下古式村の瀬尾川の雑排水問題に取り組む。国立公園の入園長終了構想を立ち上げ、釧路湿原などの湿原保護に一石を投じる。環境保護の専門家。新定現代政治家人名辞典、中央、地方の政治家4000人に違いアソシエーツ編集、発行、2005年。ありがとうございます。